ということで、あの事務所を練習させていただいたんですけれども、ちょっとトーンが重いじゃん、怖いよ。ね、確かに。一応なんですけど、うん、この、井戸田さんの事務所に幽霊は、はい、います。えいいの、今のため方いませんでした。あーって言われたんですか。いるのいんねや。いるの、ね、すいません、ここ、びっくりするぐらい言いました。こじだ。これが、ほんま、今いっぱいいるのね。今いっぱいいます。どこにいるんですか。どこにっていうんじゃないぐらいいるんですよ。動き回ってるんで、なんかぼーっと立ってるっていうよりは、だここにいる時もありますし、えだからその辺ずーっといる時もありますし、急に立ち止まってただぼーっとしてる時もあるしっていうレベルで、ものすごい人数います。これは僕ちょっとびっくりしました。で、そのほとんどはこの家なのか場所なのかについてます。あーあー、なるほど。伊藤さん関係ないですね。はい、でもこの半地下に降りた瞬間にすごかったんですよ。なんかブワンブワンいっぱいいたんで、なんだここっていうレベルだったんですよ。で、ゼロ、行っちゃダメだと思って、この部屋だと思って、失礼しますってガチャって入った瞬間、その部屋の中さらにそのパニック状態だったんで、パニック状態の中で俺が一人でパックってたの。でもそう考えたら、キックさんは何も言えないですね。キックはいいのよ、お茶だけだから。黙ってくれてたのかもしれないですよ、はい、あんまり。そうですガンガン来たことあるけど、キックさんの気遣いかもしれないですね。確かにな。でも陰気な感じするもんな、ここ。あれ最初ずっとそれ話しましたもんね、うん、すぐ湿気、湿気がたまんのよ。湿気の話してました、ね、それは多分地下だからっていう、まあ、物理的な話だと思ってたんだけど、逆もあるかもしれないですね。湿気がたまる、よく水場にお化けがいるっていうじゃないですか、うん、あれって僕なりの解釈で話すと、もともと死体を投げてたのが川とか谷底なんで、そこからジャーンって投げて流してってバイバイするっていうので、水辺に最後に死体がダダダダ集められるんですけど、人間って死んですぐ体から出るわけじゃないんで、最後に残るのが川を流れていく記憶を持って死んでいく人がすごい多いんですよ。死んでいくっていうか成仏ですね、していく人がすごく多くて、それで戻ってきてになると、人間最後水に帰るっていう意識を持っている人ってものすごくいるんで、で水辺っていうところに潜在意識で戻ってきちゃう人ってめっちゃいるんですよ。へえ。川の横だったりとか、こういう湿気がちょっと溜まっちゃうような、例えば雨とか降ると少しだけベランダに水溜まるような家とか、そういうところだと結構お化け溜まったりすることは多いんで、まあさ、いるのはいるわけじゃない、はい、それがさ、そのどういうことなのかと、はい、あと、なんていうの、出た方がいいのかとかさ、はい、まあどういうことかは正直、うん、無害ではあると思います。ああ、じゃあ別に無害ではあるんですが、ここにいていいことは何にも及ぼしてくれないので、まあそうだね、はい、プラスがないってことですね。プラスはないです。どちらかというと全員のやる気を削ぐというか、少しだけインな感じにしていっちゃう感じの影響を与えると思うんで、お化けってメンタルなんで、うん、メンタルにダメージがきてずーんと落ち込んでっちゃって、ここで仕事してると誰もやる気が出ないみたいな現状が、ちょっと起きるかもしれない。どれだけの動画をここで撮ってると、気悪いとこで撮ってたな。みんなやる気満々でね、うん、可能であればタイミングが良ければ、ちょうどさっきの動画でお話しした通り、新しいことを始めるにはいい年なんで、まあ、ちょっとお引っ越ししてみたりとか、ちょっと場所変えて撮影してみたりとかっていう風にするのはありかなっていう風に思います。まあ実際問題さ、はい、新しいとこを探してんのよ今。あ、そうなんですね。うん、まあそれは動画にも上げてんだけど、バイク乗るから、はい、そのガレージ的なものがついてる事務所を探してて、はい、それがなかなかいい物件が、うん、自分のに合った条件のとか整わないから、今街の状態なのよ。はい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 、なるほど、うん、あ、じゃあそこを見つけて、うん、で引っ越せば全部解決するかもしれないです。うん、井戸田さんについてるんじゃなくて場所についちゃってる。でもさ、その新たなところにまたある可能性あるでしょ。そうですね。したらちょっと2年ぐらい頑張ってもらわないといけなくなっちゃうんで、しんど、なんか内見ついてきてもらった方が動画には回せないかもしれないですけどね。ああ、そうそうそうね。そうだね。あ、そうか。じゃあ、まあ、しばらくはまあまあここにいることに多分なるとは思うから、
進捗があったら、はい、またお願いします。お願いします。で、一応最後、まあ、これから物件見つけるにあたっての、うん、まあ、補足なんですけど、うん、この場所、隣に大きな繁華街あるじゃないですか、うん、あるね、隣の街、うん、あそこに谷ってつくじゃないですか、うんうん、はい、谷ってつく地名の近くはあんまりやめた方がいいです。それなんでなんですか？なんで？これはさっき言った通り、水辺に霊が集まるのと同じで、谷ってつくところって大体戦争中死体置き場だったんです。でもさ、そんなこと言ったらもうこの辺の人たちも全員終わりよ。まあ、ちょこちょこあるんです。だ 谷ありますよね。谷と塚と、はい、塚ってつくところは大体墓だったんで、あ、で掘り起こせないから大体車庫になってるんですよ、塚ってつく駅って。だいたい車庫になってて、電車がバーって入って、そこをもう掘り起こさないようにしてるところがほとんどなんで、で、まあ、東京は塚と谷、あとが丘、が丘はダメなんですか？はい、はやめた方がいいです。あの、やたら明るい名前なんですよ、自由、希望、なんか光とか、そんな地名あるわけないんですよ。確かに、はい、なので昔から存在してる地名で、あの、嫌道じゃないところ、まあ悪いとされてないところに極力探した方がいいです。なんてなんですか、伊藤さんのこと。うちは大丈夫です。あ、そう、はい、うん、どこですか？あれ、タイムついてない？あ、ついてる。あと、まあ、でしかも元病院です。え、でも何にも見えないし、一回家見に行ってもらえないじゃないですか。でも無害なら別にどうでもいいんですよ、結構。でも無害でもやっぱやる、よくはないですかね。よくはないです、直接的な被害はないけど、はい、精神的によくない、被害があります。まあ極力やめた方がいいとは思います。ここなんかほぼ元々って言ってましたけど、はい、あの、伊藤さんが来てから関係ありそうな、ほぼいるんですか？います。どういうこと？これはやっぱ芸能人の宿命なんですけど、あの、芸能人になると、あの、芸能人に会いたいとか、あ、芸能人だっていうのでついてくる、記憶にある人、あの、死ぬ時に人生を走馬灯のように思い返すとして、あの、思い返す会ったことない第三者って芸能人だけなんですよ。確かに、はい、そうか。なんでやっぱり芸能人は強制的に幽霊が取り付くのは別として、近くには来ちゃうもんです。なんでどうしてもやっぱ伊藤田さんが来たことによって、あ、見たことあるって言っていろんな人が来ちゃって、ファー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 通り過ぎやすくなったりするようにはなるんで。はい、なんで俺の近くにいる子が見に来てみたもん。そうです、そうです。 YouTube 撮ってんの、出会えてってみんな来ちゃうんですよ。坂の上ので死んだ人たちがみんなここかましてから谷の方に行くみたいな感じになってるんで。かますんじゃないよ。かますって寄ってこうって言って、この辺多分いっぱいいますもんね。確かにこの土地自体もちょっと下るか。そうなんです、ちょっと下るんですよ。で、向こう行くとき登るもん、ね、はい、あのさ、でも、ま、ここにしばらくまだいるから、はい、その動きとしては探してるんだけど、はい、なんかできることはある？まあちょっと恥ずかしいですけど、うん、マンションなんで、あの、玄関前に盛り地を置いとくとか、うん、前外なんですか？外です。家、中は絶対ダメです。あれってバリアみたいなもんなんで、中に置くと、だってもういっぱいんじゃん。そうです、なんでこれから出て、これから入ってこさせないみたいな。でもバリアを作っちゃったらさ、そいつ、ここの中にいる人たちがさ、出ていこうと思ってもビヨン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 ってなっちゃうじゃん。そうです、だからもうすでにいる人たちとはちょっと仲良くこれから生活してもらうしかないんですけど、これ以上入れないみたいなことをするしかない。まあ、悪いのはいないからいいんじゃないですか。だから悪いのは入ってこないですよ、うん、そう、はい、あと子供の霊がいないのもいいことだと思うんで、ね、あ、子供はあの、無邪気なんで、あの、ただ遊びたいが一心で、あの、殺しにかかってくる可能性が結構あるんで。急に怖い。ただ、めちゃくちゃさらりと怖い感じで言うじゃん。ただ遊びたいからこっちを入れようでグーンと引っ張る可能性が結構高いのが、自分の世界に、はい、何の悪気もないんですけど、ね、それが子供なんで、あの、それも踏まえて、まあ、結構、あの、今だったら健康な状態です。あ、さっきあれ引っ張ってるやつとかいなかったですか？大丈夫ですか？あれは正直なこと言うと、デカミさんの全部例のあれなんで、はい、長谷川さんが引っ張ってた。長谷川さん、はい、長谷川さん過去仮面、ずっと長谷川さんって言ってるけど。長谷川さんかもしれないですね。なんでデカミさんにどんな例がついてるのか、もう結構今名前出て気になってると思うんで、はい、マジで、あの、見てください、ハンバーグ一生チャンネルの方。そちらで、あの、全部見れますので、はい、はい、お願いします。ちょっと本当、先輩を霊視してテンションを下げてしまった。いやいや、わかりました、ちょっと受け止めます、しっかりと。でも、まあ、あの、はい、
そんなそれ以上に悪いことは逆にないんで、うん、あの今年いっぱいは上がっていく一方だ。わかりました。これさえ取れればなんで、これからもうどんどん活躍されることも本当祈っております。了解です。はい、その時ありがとうございました。ありがとうございました。さあちょっとまた引っ越しに手伝ってください。来た、ありがとう、もらえた。またお会いしましょう。ゆうたろうです。はい、どうもです。金城です。ウォーリーズジャパン。すごいね金ちゃん、ここでしょ。家に黒リボン、葬儀の時につけるリボンですね。ダメだよ、これ。いやー、湯気が、あっめちゃくちゃうまいな。イエーイ、フレッシュだね。若々しい。